諦めない大切さ痛感しますね。この世の中に神様はいるのかい、あったことない。いつもありますようこそテリエ夢プレゼンター。身長は高いですか、高所は低い。ラファエルロボットケーキラファエルキヨンです。今年ももう終わりますね。2021年もありがとうございました。皆さんにとって今年はどんな一年になりましたでしょうか。人生アップデートできましたか。おかげさまでラファエロは日々充実し幸せな一年を送らせていただきました。来年も何卒よろしくお願いいたします。そして今日は一点お知らせから始めさせてください。 LINE スタンプ第7弾をリリースさせていただきました。感謝。第7弾のモデルにさせていただいたのはディズニー芸人の福田フェイフェイさんですね。フェイフェイさんご協力いただきありがとうございます。ラインスタンプに付随して待ち受けアートも PC 用スマホ用と作らせていただき、早速ご購入いただいたラファシンの皆さん、どうもありがとうございました。下の概要欄に商品のリンクを貼らせていただきますので、ラインスタンプに待ち受けアートを一目見ていただけたらとても嬉しいです。よろしくお願いいたします。すいません、肌ズルズルの鼻声で、ちょっとコロナワクチンの副反応で鼻声なんですよ、ご了承ください。ということで今日も準備運動からいきましょう。ディズニークイズ D を互いの分。夢の国で園内の清掃作業にあたるキャスト、通称カストーディアル。カストーディアルは白いコスチュームを着ていますが、コスチュームが白い理由をお答えください。ごめんなさい、ポップコーンをこぼしてしまいました。チッとデルが喜んで食べに来るので、どうか気になさらないでください。と神対応でおなじみのカストディアルさん、彼らのコスチュームがホワイトカラーで統一されているのにはちゃんと理由があるんですよ。さあ、ご存知の方はいらっしゃいますでしょうか。正解はパークの清潔感を白で表しているためでした。カストーディアルさんは常に夢の国をさっさっさっさと掃除して回り、汚れという部分に一番近い存在です。そんな彼らの制服が白色で綺麗であるということは、誰より何より夢の国が清潔である印象を与えます。そこを考慮してカストーディアルさんのコスチュームが白で統一されていると。さすがです。アカウント名 DD さん、面白いクイズをありがとうございます。とても嬉しかったです。そして今年最後の動画は、自分がずっと作りたかった動画で年を納めさせていただきます。今日のプレゼンがアイアンマンですね。アイアンマンことトニー・スターク役のロバート・ダウニー・ジュニアなんですが、彼はハリウッドスターにしてなかなか壮絶な人生を送っている。そこから夢を叶えるためのヒントをつかみ取ることができます。年末はアイアンマンで年を越しましょう。それでは早速、ヒーロー、ドラッグ、成功、ここは今からプレゼンです。いきましょう。総平等に。アイアンマン、トニー・スターク、ロバート・ダウニー・ジュニア、平和に乾杯。言わずと知れたハリウッドスターであり、成功者の象徴のような存在なんですが、リスナーの皆さんは彼にどのような印象を持ってますか。少し時間を作るので考えてみてください。かっこいい、ワイルド、お金持ち、何でも結構です。皆さんにとって彼はどんな印象か。素敵なイマジネーションをありがとうございます。もうマーベルシリーズの代名詞のような存在なので、おそらくハリウッドスター、セレブ、名俳優、あとはカリスマに唯一無二といった成功者のイメージがあると思います。もちろん彼は歴史とした成功者であり、アイアンマン以外にも出演した作品は数多く、例えば19世紀のロンドンを舞台にした名探偵のシャーロック・ホームズに動物と会話ができる特殊能力を持つ獣医ドクター・ドリトル、絶縁状態のハンジの父を弁護することになった弁護士のジャッジといった与えられた役やキャラクターは名探偵から弁護士まで多岐にわたります。
そんな多彩な彼の功績を一部ご紹介すると、アカデミー主演男優賞、助演男優賞、ゴールデングローブ賞にエミー賞、最も価値のある映画スターランキング1位と華々しい活躍、ザ・キング、映画の帝王と称されるまで。これは彼が受賞した賞のほんの一部です。富権力名声、名実ともに大成功を収めたロバート・ダウニー・ジュニアなんですが、なぜ彼はここまで結果を残すことができたのか。それは彼が脚光を浴びる前、スポットライトを浴びる前にとんでもないどん底にいたからです。彼の人生を語る上で欠かすことができないのはこちら、ドラッグ。ロバート・ダウニー・ジュニアは幼い頃から薬物ドラッグを使用し、若い頃には完全に中毒者でした。というのも、彼の父親は映画監督であるロバート・ダウニー・シニアと、母親であり俳優のエルシー・アン・ダウニー、二人の子供で、映画界のサラブレッドファミリーです。セレブなコミュニティの中、乱れたパーティーなどを目にする機会も多々あり、彼の父親がなかなか破天荒な方で、ジュニアが8歳の頃に父さん退屈だよと相談したところ、実の父親から息子に対してマリファナを勧められると。8歳でマリファナのデビューはなかなかの衝撃ですね。そして11歳の頃、父親と母親が離婚し、息子は大混乱、心の整理がつかず、辛い現実から目を背けるように薬物にズブズブのめり込んでいきます。しかし映画俳優としてカメラの前に立ったのも父親の影響が大きくて、ジュニアが5歳の時に父親が監督の映画作品でスクリーンデビューを飾りました。そこから演技っていうものに興味を持ち、俳優を志すためスクールにも通いながら薬物を使用するという、俳優と薬物の二人三脚で人生が進んでいきます。皮肉かもしれませんが、脚光を浴びるきっかけの一つになった作品がレス・ザン・ゼロという映画です。この映画は上流社会に属する若者の大敗的な生活を描いた作品なんですが、ロバート・ダウニー・ジュニアの役が麻薬に徐々に徐々に溺れていき、奈落の底に落ちる悲運の青年役を演じたんですが、この演技力がものすごい評価を受けて次世代のスター俳優だと称されます。実はこれ演技ではなく本気でした。というのも、薬物中毒者の役を演じれば演じるほど頭の中はドラッグでいっぱいいっぱいになって、実際に撮影前にドラッグを摂取して撮影に挑むという状態だったそうです。薬物中毒者が薬物中毒者の役を演じて脚光を浴びるという、なんとも狂気的な栄光ですね。しかし相変わらずプライベートで薬物を卒業することができずに、ハイになって車を運転したり、人の家に勝手に入り込んだりして逮捕されることが多くなり、裁判所からの命令で薬物治療センターに入所するもすぐに脱走。もう自分自身でコントロールすることができなくなり、ついに刑務所へ収監されます。そう、意外かもしれませんが、ロバート・ダウニー・ジュニアは当時スーパーヒーローとは正反対の刑務所にいたと。だからどちらかというとスーサイドスクワット寄りなんですよね。そんな映画はなく、例えばジョーカーとかハーレークイーンとか、そっち寄りですね。もうどん底です。出所後にまた俳優活動を再開し、注目を浴びるんですが、やはりまたドラッグに手を出してしまい、施設に入所することに。俳優活動とドラッグを行ったり来たりして、もうめちゃくちゃ忙しい方なんですが、ある日彼にとって衝撃な出来事が起こります。一体何が起こったのかというと、ロバート・ダウニー・ジュニアはチーズバーガーが大好きなんですが、いつものように大好きなチーズバーガーを一口かじったところ、もうドラッグで舌が麻痺しちゃって、チーズバーガーの味が分からなかったそうです。俺は大好きなチーズバーガーの味を忘れるほど薬に溺れていたのかとショックを受けて、もうその衝動から持っていたドラッグを海に放り投げました。これを踏まえてアイアンマン最初の作品を見ていただきたいんですよ。監禁されていたトニー・スタークが無事に戻ってきた時に、やりたいことがある、まずはチーズバーガーだと言ってチーズバーガーをむしゃむしゃ食べるシーンがあるんですが、これは何より自分自身を救ってくれたチーズバーガーへの敬意ですね。ロバート・ダウニー・ジュニアの人生を変えて、アイアンマンのストーリーにも影響を与えるチーズバーガー、お見事です。チーズバーガーをきっかけにドラッグをバッサリ断ち切ることができたロバート・ダウニー・ジュニアなんですが、世間や業界からは薬物中毒者で服役も経験していたことから、彼はもうオワコンだと叫ばれていました。このどん底からの這い上がりがまたすごくて、その後彼は俳優業に真摯に向き合います。
どんなに低予算だろうが、どんなにギャラが安かろうが、どんなに脇役だろうが、オファーがあればその役に入り込み俳優活動ができることにしっかり感謝して映画やドラマに出演。過去の経歴があるがゆえにギャラは非常に安く、一本1万円の仕事もこなしたそうです。それでも諦めずに活動でベストを尽くせばいつかチャンスが回ってくると信じ続け、たくさんの仲間の力を借り、2008年ついに伝説の映画アイアンマンが爆誕。主人公トニー・スターク役を勝ち取ります。監督のジョン・ファブローは俳優のロバート・ダウニー・ジュニアと兵器開発企業のトップトニー・スタークの立場っていうのは非常に似ていて、どちらも世界中で顔と名前は知られているんだけども世間から非難を浴びる、その苦痛っていうのは経験者だけが分かる感覚だと考え猛プッシュしたそうです。そこからマーベル作品を牽引し、アイアンマン最後の作品であるアベンジャーズ・エンド・ゲームでは世界中でメガヒットとなり、興行収入650億円を超え、ロバート・ダーニー・ジュニアのギャラは83億円を超える結果になったそうです。ギャランティーが1万円から83億円に。諦めない大切さ痛感しますね。ロバート・ダーニー・ジュニアのキャリアを聞いて皆さんはどう思いましたか？自分はとんでもなく深みのある方だなって思いました。世界的に有名なハリウッドスターなので、誰よりもスポットライトの光をビカッと浴びることもあれば、誰よりも孤独でドラッグの闇に落ちることもある。彼の光の部分は誰よりも輝きを放ち、闇の部分は人一倍どす黒い。じゃあなぜ今日まで頑張ってこれたのか。彼の言葉を一つ紹介します。要は自分のルールを持つことだ。前に進んでやるっていうね。どんなに辛い環境だろうが、薬に溺れようが、ギャラが安かろうが、常に前に進んでやる。自分に言い訳しないで前に進み続ける。誰より何より進み続けた結果、ハリウッドの先頭に立つことができた。皆さんもロバート・ダウニー・ジュニアのように毎日一歩ずつ、1メートル、1センチ、1ミリでいい。進み続けましょう。気がついたらその先頭を立っているのは、皆さんですよ。素敵な夢を。トゥルスイーツ。あやまやま。